ここよ。先生にボーナスを届けてくるから、ちょっと待っててね。あれ、ここってどちら様ですか？何の御用でしょう？あれ、旅人にパイモン、どうしたんですか？それにこちらは、あなたがアストロギストモナメギスト先生ですね。お噂は金々伺っております。私はスチームバード新聞社の記者シャルロット。今回お伺いしたのは、気候コラムが長きにわたり好評なため、先生にボーナスを届けるようにと新聞社に言われたんです。モナの名前を一発で正しく言えるなんて。シャルロットさんですね。歓迎します。それとモナで大丈夫ですよ。フォンテーヌから遠路はるばるお疲れ様です。とんでもありません。ついでにお伺いしただけですから。モナが書いてるコラムって外国でそんなに人気なんだな。あれ、言っていませんでしたか？ずっとスチームバード新聞社の星座占い相談コラムに寄稿しているんです。ボーナスのことは編集長の手紙で伺っています。いつ届くのかと思っていたところです。シャルロットさんのおかげで助かりました。あれ、その言い方ですとモナ先生はもしかしてお金に困っていらっしゃるのですか？そんなことはありません。ただボーナスがあると知って生活費を高い機材セットに当ててしまっただけです。ひひ、モナらしいな。ふむふむ、有名な先生術師が食うに食えず、果たして先生術で将来は見えるのだろうか。この見出し悪くないわ。モナって実は金持ちなんだよ。でも普段は先生術の研究で出費がかさんでるから。すごくお金を持っているというわけじゃありませんけど、それより旅人とパイモンがモンドに戻ってきたのは何か用事があったからですか？最初は昔の友達を見に来ただけだったんだけど、途中でいろいろあって今はシャルロットと一緒にカード回答の件について調べてるんだ。そういえばモナ先生はあの召喚王グランプリに出なかったんですか？結構賞品が豪華らしいですよ。最近は研究ばかりしていますから大会に参加する暇がないんです。それに参加したからって必ず優勝できるとは限らないでしょ。そうですか？先生術で相手のカードを占えば必ず勝てると思ってましたけど。偉大なる先生術をそんなことには使いません。それにそんなことをしたら他の選手にとっても不公平でしょう。モナ先生って学術的なレベルが高いだけじゃなく、生き方もまっすぐでモラルのある方なんですね。当たり前じゃないですか。それよりあなたたち、また変な事件に巻き込まれたんじゃないですよね。そのカード回答っていうのを私が占ってあげましょうか？いいえ、お気持ちは嬉しいですけど大丈夫です。モナ先生の先生術で謎を解いてしまったら、このシャルロットの独占記事とは言えなくなってしまいますからね。ご安心ください。記者には記者なりの解決方法があるんです。そうですか、わかりました。では調査がうまくいくよう祈っています。ボーナスを届けてくれてありがとうございました、シャルロットさん。編集、ええ、約束ですよ。それじゃあそろそろ会場へ行ってみましょうか。モンドエリアの決勝戦がもうすぐ始まるだろうからね。うん、決勝戦に参加するのってどんな二人なんだろうな。